今日は、いつもの基礎講座でここまでと違ってですね、ここまで話していいのかなというくらいの内容がドキドキしてたんですけど、いや本当にすごい内容でした。今ですね、お話させていただいたのが、ちょっとお話出たんで、これ前回のやつなんですけどね、ステージングセミナーっていうのをさせていただきまして、このステージングセミナーというのはちょうど3月の、だから26、27でスタートさせていただきまして、その前に山下教授の方のプロデュースをこのアネストリーの方でさせていただきましてですね、最初に、もう全体像を知りたかったんです、私。でそれで全てを含んだその短期集中講座っていうのをさせていただいて、それを受けていただいたり、あるいは DVD 見ていただいたりして、でその後でこのステージングセミナーっていうのをしました。で今で、50日超えたところなんですけども、そこでもう発言とかが変わってきて、自信とかを変わっているし、実際にこうものすごく広がっているイメージをものすごく持っていただいてます。そのお二人の話をお聞きしたいですか？聞きたいです。そうですか。ぜひちょっとじゃ聞いていただきたいんですけど、その前に昨日ですごく楽しい嬉しいことがありまして、同じ会社の方なんですけど、電話ありましてですね、山下先生の方もあったんですけど、さっきのですね、社長のところに振り込んできた営業マンがいて、いい商品とかサービスがあったら、でそれは絆の一番強い関係のところに流れてくるっていうことが昨日起きたっていう電話が出ました。でこういうことほんまに起きるんですねと、これ僕のことじゃないと思ってたということなんですよ。で今回ねこのステージにやってる方でちょうど香川県の方で、もうその人もMDRT で COT とか DOT とかっていう経験もある方なんですけど、その方も学びに来てるんですよ。なんでかというとですね、やっぱりね、なんとなくこう感覚的にこう同じようなことをやってるんですけども、で流れてるんですよ、そこに。でもそれが体系化できてないんですよ。結局でもそれがずれた時に戻る方法を知っときたいということで、山下教授のその体系化された部分を絶対学ぶと、そしたら自分がもしもずれてもまた戻れる、どうしたらいいか分かるじゃないですか、比較したらいい、という意味で絶対身につけたいけど、なんで来るんですか聞いたんですよ。そこまでもういいじゃないですかでも来るんですよね。それはなんでかというと、やっぱりそういうことがあるんだ、それだけやっぱり体系化できて誰でも実践できる本質的なことっていうことで、やっぱり私らも本当にこういうやり方を広めるのにちょっとでも関わらせていただいて本当にありがたいなと思っております。ただちょっとナムさんから今までこう受けてきた中でですね、ちょっとその辺話していただいていいですか？何でも自由に話してください。皆さん拍手でお願いします。皆さんこんにちは。大阪の、保険代理店をしてます南部正樹と申します。よろしくお願いします。今日はね、天気も悪い中、皆さん勉強熱心だなと思いました。そうですね、僕は山下先生の話を一番最初に聞いたのが、研修生時代、三井住友海上の研修生をしてたので、その1年目に2時間だけ話をセミナー、一発のセミナーに参加させていただいて、でその後それを一応実践しようとしたんですけども、なんかうまくいかないというかよくわからなくて、でそのまま月日が流れて、で無事うまいこと研修生が卒業できて代理店に入ったんですけども、でその後で短期集中セミナーというのを受けさせていただきました。で短期集中セミナーで受けて、でそれをまたやっていくとやっぱりだんだん周りの反応というかお客さんの反応が変わってきて、ただそこでもやっぱりやっていく中で悩みっていうのが出てきたんですけども、その後でステージングセミナーっていうさっきチラシにあったと思うんですけど、そこでまた受けさせていただいて、でやっとこさこうちょっとずつですね、自分では分かった気になってる部分もずっとあったんですけど、だんだんこう腹の底というか腑に落ちてきて、でやっぱり一回聞いただけじゃ
なかなか分かった気になったけども分かってないっていうのが今日も出させていただいて新たな気づきもまだありましたし、何回でもやっぱり聞かないとさっき尾藤さんが言ってはったくれるとかですね、そういうのも出てくると思うんですけど、僕このステージングセミナー出た後でさっきから話してる100日で100人の社長に会うっていうこのこともみんなで出た人と一緒にやってるんですけども、そこでもやっぱり一人一人話を聞いていく中でいろんなことが起きますし、いろんなことが気づかされるし、で自分の悩みとかお客さんから聞いた悩みを真剣に相談できる仲間いますかというのが話の中であったと思うんですが、それもステージングセミナーに出ることによっていろんな仲間ができましたし、でその仲間に相談すると反応が返ってきて、それをお客さんに伝えるとまた喜んでもらえるとか、そういうすごいもうサポートもすごいしていただいてるんで、最初営業って何やろうっていう分からんかったのが、今は営業やっててこんなんかなってだんだんで自分のほんまにやりたいことっていうんですかね、自分は何がしたかったんやっていうのを日々見つめるというか、日々実感するっていうか、これも短期集中セミナー出てステージングセミナー出て山下先生の話を聞いてて分かってきたっていうか、自分で気づいてきたのすごいそこがありがたいなと思ってます。で実際自分って何がしたいのかってほんまに今すごい自分と向き合って考えて、で日々尾藤さんと電話でやり取りしたりとかしてて、でその時でこんな思ってるんですけどみたいなこともやって、本当にすごいほんまに感謝してます。でやっぱり山下先生が今日言われてたありがとうが始まってありがとうと終わるってすごい大事やなとか、ちょうど、今仕事やっててお客さんが結構お礼のハガキがですね、僕大阪支店なんですけど本社の方に来たって言って、でそれを本社から報告を受けて、お客さんがそうやってありがとうっていうハガキをもらうっていうか、それってものすごい僕も嬉しくて、多分僕のやりたいことっていうのは喜んでもらったりありがとうって言ってもらうことがやっぱり一番したいことなので、そういうのを日々実践できるっていうかしていくことをいろんなことを教えていただいているので、ものすごい、感謝してます。ありがとうございます。どうもさんありがとうございました。小林さん、はい、いきますか。こんにちは。じゃあ、ちょっとまとめましたので、小林、保険コンサルタントの小林です。生命保険の